もう一回もう一回。おいしそう。オッケー、今撮ってるから。で、とってもない画面に一生懸命言ってました。今日は韓国料理を爆食いしていきやす。やったー。なんかさ、久しぶりじゃないそのウーバー。確かに動画みたいな。いつもなんか自分が食べたいのちょっと食べるぐらい。そうそうそう。しっかりこんな頼むの久しぶり。え、これ何？あ、それビビンバだ。ビビンバ。ビビンバ、ちょっと入っちゃう。え、ビビンバ2個入ってた。うん、間違えた、違う。部屋のも頼んだんだって思ったら間違えた。さすがに2人で1個でいいかなって思ったら間違えた。見てください、キムチチヂミ。キムチチヂミ。キムチチヂミ。え、美味しそうすぎない？あんたたち。でーでー。ねえ、てかハリーポッターキャスト入れ替えるらしい。あ、なんか言ってたね、ついてる。ねえ、やばくない？ちょっと激アツなんですけど。映画？いや、ドラマ化って書いてある。ドラマ？でもさ、内容はさ、変わるよね、さすがに。あ、確かに。なんかそこが楽しみ。まあ、ハリーポッ、わかる？その、まあ、リプランも見た。なんかハリーポッターって言ったら、うん、ハーマイオニー、その、エマ・ワトソンとか、うん、そこら辺だよね、みたいな。みんな言ってたの。うん。わかる？そうなの。あ、前の人はそうなんかあるじゃん、もうその人たちのも、うん、作品みたいな。変わるのちょっと嫌みたいな。だから分かるんですけど、でもちょっと内容も変わるから、それはそれで楽しみで。そうそうそう。しかも誰になるんだろうっていう楽しみもある。ハリーポッター役がね、確かにワクワク。しかもさ、そうそう、なんか10年にわたる。そう、やばくない？本当に子供時代から大人、うん、時代まで同じ人がやるってことでしょ。そう、だから結構長い作品になりそう、ね、でもそれもハリーポッターのいいところなんですよね。成長が見られるっていう、なんかもう親目線。プリーズチャンネル登録。オッケー。お腹すいた。お腹すいた、お腹すいた、お腹すいた。それではいただきます。ちょっと待って、いただきますよな、挨拶してないから。すいません。さん、はい、クレマグです。おはようございます。エアです。みみです。はい、ということで本日はですね、念願の韓国料理爆食いでーす。イエーイ。大好き。ずっと私、ね、3日前くらいかな、そう、食べたくて食べたくて我慢してました。マジ我慢してた。そう、なので今日は早速こちらを爆食いしていこうと思います。はい、それではいきましょう。せーの、マグネ。いただきます。いただきます。じゃあ食べたかった、チュクミから、うん。これね、上島のコーヒーなんですけど、この黒糖コーヒーがめちゃめちゃ美味しいので食べてみてください。飲んでみて、あの、食べてください。うん、どう？うまい。チュクミもらっていい？うん、あ、うん、うん、念願のチュクミ。うん、うん、うま。キムチチーズチヂミ。でかっ。まだでかいな。うん、うまい。うまいチヂミだ。うん、キムチチーズって外れなくね。わかる、絶対美味しいじゃん。めっちゃわかる。うん、美味しいよね。うん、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 幸せ。千枚。まあ、うちら韓国行くってことで、うん、ちょっと横、そう、横練習。横練習。本場の韓国料理一番楽しみなんだけど。辛いのかな。辛そうじゃない？辛いかな、うん、日本のってさ、言うてそこまでじゃん、うん、昨日は中華料理で、うん、今日は韓国料理。すごいね、いろんな国の料理食べてる。でもそれぐらいしか食べることないかも。あ、中華、韓国料理、洋食、和食。中華と和食結構食べるかも。うん、中華のイメージある、うん、韓国料理はたまにって感じ。メイも一時期めっちゃ行ってたのに。行ってたよね。新大久保、本当に週1ぐらいで行ってた。ほぼ庭だったもんね。うん、千枚。うん、うまっ。ウラめっちゃ千枚好きだよ、うん、だって旧クレマグハウスの時に、うん、お腹すいたって言って千枚頼んでた。楽しくだよね、うん、とりあえずすいません、腹を満たします。うん、でもうちらは、うん、もうすぐ大阪に行きます。そう、そうなんだよ。楽しみだね。いっぱい食べよう。うん、お好み焼きと、うん、たこ焼き、うん、もんじゃ。うん、もう私たちユニバに行きます。うん、そうなんだよ。やっとやばくね、念願。うん、エアがずっとハリーポッター行きたかった。そう、本当に行きたいの。前行った時ってハリーポッター行ったっけ。うん、そう。でもハリーポッターのさ、エリアの中のカフェみたいなのがあるの、うん、でそこのシーン、ハリーポッターで出てくるのね。うん、ハーマイオニーたちが、え、そのカフェが、そう、バタービールを飲むシーンがあって、うん、そこの建物があるんだけど、建物の中も、もちろんハリーポッターの BGM がかかってるの、うんうんうん、そこでバタービール飲むみたい。あ、いいね、やべえ。外じゃなくて、うんうん、世界観があるの。そう、やっぱ本当にハリーポッターエリアが一番楽しみ。いつから見てんの、ハリーポッター。
ちっちゃい時、ちっちゃい時に映画賢者の石が一番最初なんだけど、うん、それが上映された時にパパとママと3人で見に行ったの、うん、でそっから家族でハマり散らかして、もちろん秘密の部屋も見に行ったし、でもう DVD も全種類揃えるくらいもう家族とハマり、じゃあみんな好きなの。そう、ママたちは行ったことあるの、ハリーポッターエリア、うん、ないないない、絶対喜ぶよね。てか多分あれユニバ行ったことないと思う。うん、あるママ、うん、なんか、うん、卵ちょうだい。卵、うん、あ、これビビンバ用温泉卵かな、これ生卵じゃね。違う、どっちでしょう。生卵、あ、うん、温泉。てか歯にさ、うん、隙間空いてきたからさ、うん、めっちゃ歯にいろいろ挟まんだよ、うん、大変だよそれ、超大変。歯ブラシ持ち歩かないと。そう、バックドロップ乗ろう。うん、ね、前行った時乗ったっけ。乗ってない。乗ってない。めちゃめちゃ夏に行った時は乗ったけど、うん、一番最初、うん、は空乗ったけど、それ以降に行ったユニバは乗ってない。乗ってない。違う、本当に乗ってない。そもそも乗り物一回も乗らなかったユニバも何回かあるよね。あるある。でも乗れないのはしょうがないって、最初からその頭で行くかも。確かにそうかも。乗る気で行かないし、そもそも。でもまあいるだけで楽しい。うん、そういう気ね。うん、やっぱりチキン何が違うの。ハニーバターとハニー醤油。どっちもハニーハニー好きだね。これなんだっけ、チャンジャじゃなくて千枚。千枚、千枚好き。千枚はごま油、うん、食べるのが好き。千枚って何なの、どこの部位。わかんない。だってこれ切る前の千枚のあれ見たことある、雑巾みたいな感じだよ。本当に本当に、ね、ウランが食べてて初めて知ったもん。あ、そうなの。え、マジ雑巾だよ、ほら。うん、本当だ、すごいでしょ、うん、牛の第三胃袋にある部位。胃袋だって白千枚とこの黒千枚の違いは、うん、まず味と食感の違いらしくて、白千枚は皮を剥いてしまうので、うん、臭みや味、うん、変な味が全くないんだって。え、これは、これはその皮を剥いでないから普通のってこと、うん、へえ、いろいろありますね。ためになる、ためになる な、あ、なんかあったよ。なんだっけ、あったよね。ためにもう中学生。あ、そうだそうだそうだ、なったねー。だ、それそれそれ。てかこれ匂い嗅いでみ、ヨーグルトみたい。そうだな、甘いのかな。ちょっと舐めていい、足の裏で。足の裏橋の裏だろ。足の裏で。あ、でも全然酸っぱくない。うん、あの、おし、今日トイレ近くて珍しい。本当にあんま水分とか取ってないはずなんだけど。いや、普段トイレめっちゃ行かないのに。そう、しかもちゃんとめちゃめちゃ量出んの。うん、じゃーって。なんで、わかんない。ちなみに私は生理中めっちゃトイレ近くなる。同じ人いる。まあ普段からトイレ近いけど生理中特にやばい。普段は1時間に2回は行く。多分水めっちゃ飲んでるからかな。うん、おいしい。サワークリーム、チーズボール。やばい、今日なんでこんな出るんだろう。生理中終わった。生理中ね、生理中めっちゃトイレしかない。え、そう、うん、飲むかな。水入れ、うん、まだあるよ。私はチキンを食べてみます。これハニー醤油っぽいな。うん、うまくない。うま、うん、濃いでしょ。うん、うん、うん、いいねこれ。うん、うん、しかもサイズもめっちゃちっちゃめ。うん、これは時期目めっちゃハマってたよね。うん、キュークリマグハウス、ヤンニョムチキンにハマってた。キュークリマグハウスの時ほぼ毎日のようにこれ届いてたもん。うん、てかもこれがミニサイズなの、うん、ミニ、ハーフ、うん、フルなんだけど、うん、フル食べてた。なんかこれの4倍ってこと。そう、それを1日で食べる。うん、ペロッと完食した。すごいよね。うん、だから多分あの時脂質異常症だった。揚げ物ばっかり。うまい、仕組み。うん、あんま辛くないね。うんうんうん、あ、やっぱ辛いわ。え、嘘、うん、辛い。今年さ、いろんななんか食べ物系のフェスがやるっぽくて。東京で？うん、いろいろ TikTok 回ってきてめっちゃ行きたいなって。え、全然回ってこない。肉フェスとか餃子フェスとか。すごっ、キンキンで。うん、4月5月ぐらい。え、全然キンキンじゃん。うん、じゃあやばそうね。で、5月とかゴールデンウィークでしょ。うん、マジ引きこもろう、ゴールデンウィーク。いや、絶対その方がいいよね。どこもかしこもディズニー並みに並びそうだもん、うん、ゴールデンウィークの原宿とか行かなくてもわかる。確かにやばそうだね。多分歩けないよ。うん、竹下通りとか。何、中学生の頃竹下めっちゃ行ってたんだよね。何しに行くの。マジ毎週末行ってて、うん、竹下通りを何往復もしてた、うん、で、大体ご飯食べるのはロッテリア、うん、あー、あのね、あの出る、そこにあるとこ、うんうん、
行ったり、なんかウィゴーとかスピンズとか見たり、うん、もうほんとそういう感じでずっと、うん、しい。東京にいる学生さん、もう本当に遊ぶとかめっちゃあるよね。ね、めっちゃいいと思う。制服着たさ、うん、学生カップルさんがさ、うん、夕方のから入れるディズニー入ったりするじゃん、うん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 、夢、うん、そんなめちゃめちゃ良くない？政府で、うん、ディズニーデートはめっちゃ憧れだった、うんうん、いやだろうね、うん、あれは憧れるもん、ね、だってわざわざ休みの日に制服着て出かけたやば普通にイオンとか行くえっガチ制服プリーに憧れてたの。あーはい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 。で制服でわざわざ、うん、私服で行けよってかジャージでいいよ。あの噂になってたよ休みの日にさ、あの浅見ちゃん制服着てイオンに行ったんだけどね。そうとか友達と制服交換とかしてた。ごめんちょっといい、うん、同じだよね。違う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 学校の同じ制服交換しねえよ。なるほどね。そう楽しそう。楽しかった。でプリ撮るみたいな。青春だね。そう、うまいわ。やったこと。高校の時は何で遊ぶの？家。家で何するの？何してたんだろう。ご飯を一緒に作って、いろんな友達呼んで騒いでみたいな感じ。へえ。逆に家で全然遊んでなかったの。大体渋谷原宿遊び行くってなった。渋いね、遊ぶ場所渋谷原宿ってでも中学校までは、そういうところはちょっと危ないみたいなって言われてたから、高校になってから行くようになった。電車で自由に行き来できるようになって。門限あった？何時までだったっけ？全然覚えてないんだけど、あったはあった。じゃあったよ。いや中学は6時、でも部活でマジで忙しかったから、あそもそも本当にそう遊ぶってことがなくて、高校はなかったかも。高校でも10時とかかな。高校めちゃめちゃ心配だな。何だ？自分の子供が東京の学校って、まあ確かにちょっと心配、田舎と違うじゃん、うちらさ、もし、メイとエアも子供できて、らウランの子が行く学校と同じ学校通わせよ。あー通わせない。そしたら先輩じゃん、学校のこともわかるじゃん、でママ友で情報共有できる。あ、いいね、よくね。ウランとか番長になってさ、ママ友みたいな PTA 会長やってるかもしれない、いいんだけどさ、割とさ、東京確定だよね。確かに。どこがいいの？じゃ沖縄。うん？でも石垣島とかそっち系。じゃ仕事できないじゃん。リモート参加だよ。でもさ、言うてさ、3人が3人さ、地方に住んだら成り立つよね。ああ、確かに。みんなが住めば、一人だけだったらさ、そうだね、無理だけど。あ、何かさ、キュウリ。キュウリのキュウちゃん。カッパのキュウちゃんでしょ。え、キュウリのキュウちゃんだよ。カッパのキュウちゃんだよ。鶴瓶さんのやつ。え、こういうやつでしょ。カッパのキュウちゃん。え、キュウリのキュウちゃんって歌うの。これ、あの、一個。え、なにこれ、なにいちごタイプ。え、すごっ、かわいい。ありがとう。キュウリのキュウちゃん出てくる。待って、カッパのキュウちゃん。ほら、カッパのキュウちゃんも出てくるよ。カッパのキュウちゃんってね、キャラクターじゃん。なにこれ。どっかのゆるキャラだろ、これ。キュウリのキュウちゃんだって。え、これでしょ。え、てか待って、びっくりなんだけど。え、これってキュウリってきてんの？うん、そうだよ。え、これってキュウリだったの？うん、キュウリのキュウちゃん。このさ、漬物、めちゃめちゃ好きでさ、や、ちっちゃい頃からよくおにぎりに入れてもらってた。へぇ、食べたことないし。うまいよ、濃くて。すごいね、なんかキュウリでさ、おにぎりを食べるって。ちっちゃい頃から味覚が大人だったんだ。ちょっとなんかおばあちゃんみたいな味覚だったもんね。せんべいとかめっちゃ好きだったもん。おつまみ系？おつまみ系。シャンメリーだっけ、シャンメリーも苦手だった。へぇ、子供めっちゃ好きだよね。多分ちっちゃい頃からあんまり甘いものって得意じゃなかった。ジュースとかも全然飲ませてくれなかったから麦茶とかそういうので育ってた。逆にエアの弟はめちゃめちゃファンタとかコーラとか飲んでた。いまだにジュースとかめっちゃ好き。多分関係あるよね。家族みんな甘いの好きじゃないの？好きじゃない。だってケーキとか、そういう誕生日のあれで買ってきてくれるじゃん、ここの部分しか食べない。で逆にあのおばあさんとおじいさんはめちゃめちゃ甘いの好きだから、そのケーキを食べに行くの。お父さんもお母さんも甘いもの絶対食べないし、誕生日だから用意してくれてるけど、食べたくてお母さんたちは買ってきてるあれじゃない。で甘いの好きとかもさ遺伝なのかな。でもさ、親が甘いの好きだったら子供も食べるじゃん。まあ確かに脱されるからね。やっぱちっちゃい頃に食べるご飯って大事なのかな。そう思う。じゃあめちゃめちゃ激辛食べさせたらさ甘いもの食べさせないでさ、めっちゃ激辛好きなのかな。え、なんで？え、気になるのないそれ。生卵、最近気づいたの。
生卵って結構重くね、うん、そう重い、胃もたれする、うん、その卵焼きとか重くなるよ、うん、生卵につけて食べるやつ、ユッケだったりとかも、うんうん、卵黄だけでも、うん、うん、だ卵黄が多分無理、へえ、卵黄胃もたれで調べてね、でもさ卵黄って脂質あるっていうの、え、そうなの、うん、だからトレーニーの人とかは、うん、卵白だけ食べるとか、え、そういうことか、うん、卵で胃もたれでも聞いたことないよ、そう、生卵限定、なんか食べたいな、なんかいつまでもさ最初の一口の気分で食べるからさめっちゃ幸せだろうなと思う、わかる、それわかる、ちょっとねお腹が苦しくなってきた、うん、お腹いっぱいになったらそのまま寝たいよね、寝たい、この状態のまま寝たい、わかる、昼寝ってマジで起きれなくない、うん、起きんのしんどいよね、ちゃんと起きれた試しないね、でもすごく幸せ、するときは幸せだけどいろいろ弊害がありすぎる、わかる、夜眠れない、うん、あとめっちゃメイクドロドロになる、わかる、マジドロドロになるよね、うん、ねえ、エアの、はい、タイプ見つけました、え、何、ソリマツさん、え、みんな知ってます、うん、もちろん知ってるよね、今すごい渋いんですけど、うん、この方、うーん、で、若い時が好きなの、好き、色気あるんだよな、こんな感じ、結構濃いめだね、うん、かっこいい、え、かっこいいよね、うん、やっぱ濃いめが好きなのかな、これって何なの、ソースなのかな、え、なんだろう、その分明が、ね、分かんないよね、いまいち分かんない、ソースが、醤油とかソースとかがよく分かんない、ね、塩顔は分かるじゃん、分かる分かる、なんかさっぱりみたいな、そうそうそう、それしか分かんない、味噌顔ってあの知ってる、うんうんうん、ケチャップ、素顔もある、うん、オリーブオイル顔ってこれもコンスさんじゃない、なんだと思う自分は、うーん、エアからしたらメイの好きなタイプは、うん、砂糖な気がする、メイも砂糖かケチャップ、うん、思った、うん、それちょっと醤油ではないんだよね、うん、分かる分かる、ケチャップか砂糖だなって思った、エアはソースかケチャップ、うん、多分砂糖ではないんだよね、うん、で、ウランも多分砂糖じゃない、うん、確かにエアソースっぽい、え、だよね、うん、ソースとさ、味噌の違いって何だよね、味噌は日本人の黒いバージョン、あの日本っぽい濃い顔、ソースはちょっと彫り深くない、確かにハナとかさ、マツジュンさんはソースだ、うん、何顔が好きって聞かれるとむずい、むずいな、系統はあるけど、うん、好きな顔の、うん、そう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 、でもメイが好きな顔の系統、え、すぐ分かる、うそ、なんか最初の頃結構むずかったの、うん、定まってなかったから、うん、もう最近すぐ分かる、うそ、絶対この顔好きだろうなって TikTok とか見てても、ね、うわこれ絶対メイの好きな顔のタイプだっていうのはすぐ分かるようになった、エアのも分かるっしょ、うん、分かる、ね、何だった、うん、これはいちご大福、いちご大福、本当はさ洋菓子、うん、韓国のさデザートあんじゃん、うん、ワッフルとか、うんうんうん、そういうの食べたかったけど洋菓子禁止なんで、えらいね、我慢しました、あさみさんが、はい、大福は出されたの初めてです、そうレアですよ、うん、うまい、うまい、エアの旅だけ食べた、好きだね、本当になんかちっちゃいのがいいなと思ったらあったから、いや、それそれでいいよ、ありがとうございます、うん、関節チッスしたね全然わかんなかった、これ結構 MVP かも今日、ほんと、うん、メイも最近はヤンニョムよりこれ、うん、おいしい、ソイチキンハニー醤油、うん、なんかもうちょっと食べたら便秘解消されそうって時ない、な、うん、ある、最近あんねん、もうちょい食べたら出そうみたいな、いや、わかんない、あるある、え、どう、ちなみに今は今多分もうちょい食べたら出そうやばい、トイレでいなくなります、この人、うん、好きな人いる時にさ、うん、うんちってできる、あ、例えば家で映画鑑賞してます、うん、やばいな、お腹痛くなってきた、うん、行ける、でも行かないと無理だよね、え、結構我慢しちゃう、え、そう、いつまで我慢するの、だって泊まりとかだったらどうする、しない、うん、あのさ、明らかにすぐ出るさうんちと、あ、ちょっと時間かかりそうだなっていううんちってあるじゃん、まあまあ、すぐ出る時はする、うん、けど、あ、まあそれはそう、絶対時間かかるなっていう時はしない、うん、恥ずかしいんだよね、え、何が、うんちっていうのが、そう、トイレ長いな、うんちしてんのかなって思われるのが嫌なの、うーん、あの本当に慣れるまで結構時間かかる、うーん、好きな人の前でうんちっていうか、え、慣れたら、慣れたらいけるよ、うん、
さすがにトイレ。けど慣れるまでが長い。だってその元彼とかも、うん、マジで我慢してたもん、うん、本当に体に悪そう。そう、でもメインもすぐ出るだったら行く。てかそれまで待つかも。あ、出るの、うん、時間かかりそうだったらさすがに行かない。そうだよね、うん、でも男の人って結構さ、オープンな人多いじゃん。うんうん、やっぱりなんかうんちでそうとか普通に言うじゃんか、うんうん、確かに無理も無理だな。結構恥じらっちゃう。うん、何、おとといさ、うん、自分のさ、うん、おならの音で起きた。え、こんだけでかいおならだし、うん、びっくりした。レアってあんまおならしないのね。あの生理中めちゃめちゃ出んのね、うん、ガス溜まりません、うん、女子の皆さん、それで初めて人生で自分のおならの音でこうやって起きた。ブーって、うん、しかも長かったの。ブーって、うん、やばいみたいな、うん、恥ずかしかった。これ良かったね、一人で。本当にそうだよ、うん、でもブーめっちゃ目見開いてた。ブーが分かるよ。まずいよね、寝へって。おならとかもさすがにしない。あー、好きな人の前で、うん、ちょっと恥ずかしいよね、うん、ブランのおならの音がなんか恋しいな。まずでかいの、ウランのお肉がこうなってるから、うん、惜しいよね。そう、だからおならすると普通だったらプスってなんだけど、ウランここを一回通るからプリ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 。匂いとか全然ないんだけど、そう、音めっちゃいいよね、うん、めっちゃいい。気持ちよさそうじゃない、あんだけいい音で。わかる。でもちょっと心配になる時もある。なんで出てねえか。ワンちゃん出てる。うん、家族の前ではする、おならとか。ママの前ではする。うん、パパの前ではしない。うん、弟の前でもしないの。だからやばい、おならしたい、プッって出せるのってマジでママだけ。うん、どんなに仲いい女友達、ずっといる友達でも絶対できない。幼馴染でも無理。超腹いっぱいね。いつもうちら変な時間に食べ過ぎてさ、そう、また変な時間にお腹空くんだよ。これやばい。今何で3時40分。うわ、一番最悪だ。一番最悪。これがまだ17時とかだったらあれだけど、うん、3時40分がちょっと微妙すぎる。これで韓国料理欲が満たされました。ちょいちょい食べたくなるね、うん、次韓国行くまで、うん、ちょっと韓国料理禁止しない？ね、もうちょっと今思ったね。こんだけ食べたら、まあしばらくもういいやってなるじゃん、うん、なるなる。これでまた食べちゃって、そう、その状態になったら、そう、韓国楽しめないから、うん、だから、いや、ずっと食べたかったんだよねっていう状態で本場の料理食べたよね、うん、ってことで、本日から韓国行くまで韓国料理禁止。じゃあ、ちょっと最後にチキン食べていい？チキン？チキン食べます。うちら禁止ばっかしてる。それな。でも言うて、うん、ちゃんと全部守ってるし、動画にしてないのがおもろいよね。なんか雑談の流れでちょっと言ったぐらい。そうそうそう。ちょっとトイレしてきていいですか？うん、おかしいよね。すごいね。逆にメイは今日全然トイレ行ってないかも。だってメイ、クレマルハウスに来て2時間ぐらい経つけど、もう水1リットル近く飲んでる。なのにまだトイレ行ってない。これはやばいかもしれない。韓国料理禁止生活ラストの一口のチキンいただきます。トイレしながらさ、うん、思ったんだけど、うん、エアって基本ね、タバコを吸ってる男の人を好きになりがちなの、うん、なんかそこにすごい魅力を感じてしまうの、うんうん、体に悪いのは知ってるんだけど。で、特に好きなのが、あの E ラインが綺麗な男性がするタバコ姿、横顔が、そう、うん、結構好きなの。あの綺麗な人って言うじゃん、うん、いるシュッて、そう、っていうのに取れたらそう、ありがとう。でもいるよね、タバコ吸ってる人好きって人。え、そう。メイは別にあんま顔向けないけど、うん、自分の前で座れるのはあんまり好きじゃない。あー、なるほどね、うん、自分の前じゃなかったら別にいいよみたいな。別にそれでもさ、結構むずいね。むずい。だからめっちゃ吸う人は無理だよね、そもそも。あー、ヘビースモーカーね、うん、確かに。デート中に、ちょっとタバコ行ってきていいとか言われるぐらいまで吸ってる人はいない。はいはい、ちょっとそれは一緒ね。うん、わかる。ちょっとそれは嫌だ。ディズニーとかでさ、そうそうそう、それちょっと言えばもね、待たされて。そう、てか街に設置してあるタバコのさ、パーテーションみたいな、喫煙所みたいな、うんうん、あれってさ、マジ無意味じゃない？あー、確かに無意味だね。だって同じだもんね、うん、天井開いてたらさ、意味、うん、なんかたまにあるけど、部屋タイプになってるやつも、うんうん、天井開いてたらさ、全然意味ないよね。意味ない。ただ歩きタバコを吸ってるぐらいじゃね。うん、メリット。でもさ、すごいね、歩きタバコってさ禁止じゃん基本、うん、なのにさ、ちょっとさ道路とか見たらさ、タバコのさ吸い殻めっちゃ落ちてんじゃん。おしおし、すごくないあれって。その感覚わかんないけどさ、うん、我慢できないってことでしょ。我慢できない、イライラするじゃん、ね、こんな感じで。どういう感覚なんだろう。うちらが水飲みたいみたいな感覚なのかな。そうじゃない。あ、でも一回タバコめっちゃ吸ってる友達に聞いたことあるの、うん、そのタバコ吸いたいってどういう感覚なのみたいな、うんうんうん、吸わないと死ぬみたいな、そういう感じって言ったら、うんうんうん、なんかみんなが何気なくこう携帯いじったりするじゃん、うんうん、その感覚って言われて、あ、吸いたいっていう気持ちでもないし、そう、無意識にこう、うんうん、何もないけどこう携帯見ちゃうみたいな感じで吸いたくなるみたいな、うんうんうん、
それでもさ、ヘビースモーカーじゃない、ね、そこまでいったら、うん、エアのパパとかヘビースモーカー、うん、吸いたくて吸ってるんじゃないんだろうなって見てたもん。もうやめらんないみたいな。そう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 、タバコも超値上がりしてるし ね、 ね、今初めて知ったけど。そう、強い。あ、そうなんだ。メイが記憶してる、そのなんかタスポってできたじゃん。懐かしい。それができるよりもっと前は、うん、めっちゃ安かったのに、なんかそのタスポできたあたりからめっちゃ高いなって思った記憶あんの、ね、自販機とか見てて。辞める人とか増えんのかな。でもやめ、無理か。無理な人無理じゃん。だから上がってんじゃん。あ、そもそもさ、高くてもするから、うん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 、値段上げるみたいな。やばいね、全部どんどん高くなってきた、うん、日本大変本当に。電気代とかも結構してるもんなって言うよね。ね、結構電気の消し忘れある。家で帰ってきてから、うん、あ、電気つけっぱなしだったね。エアは電気に関してはリビングは寝るときしか消さない、朝起きてからとかは。もうブーがいるから。あ、確かに。暗い中いさせるのかわいそうじゃん。だからもうずっとつけっぱなし。でもさ、犬ってさ、そういう感覚あるのかな。ママも言うのね。あ、そうなの。バセいるから電気消してたらかわいそうじゃんみたいな。そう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 。犬ってさ、その暗くてさ、寂しいとかさ、感じんのって思って。え、感じんじゃない。感じる。感じないのかな、わかんないけど。てか暖房とかわかんの。うんうんうん。さすがにさ、暑いのはかわいそうなのかな、うん、暗いのってさ、ダメかって思ってダメって思って。エアは結構全然つけてて、でもどうせ寝てんだよ。まあまあ確かに。だから分かんないとは思うけど、念のためちょっとトイレ行ってこよう。あさみさん出ます。ちょっとバナナチェックを、ね、あ、してきて。じゃあメイが何のタイプが出るか。バナナの次なんだっけ。え、柔らかい方。うん、やややーわ。あ、エアはやややーわだと思う。この食べきれなかったものは持ち帰るので皆さんご安心を。どうせ夜お腹すくからね。久しぶりに食べたんだけど韓国料理。多分リアルにあれ、アサミとアイドルのなんかやったじゃないですか、動画。私がめちゃめちゃに似合ってないあれ。そう、あの時に食べたのが最後かな。そしてですね、昨日あれ、やべ、何話すか忘れちゃった。なんだっけ。昨日、あ、昨日そう、あれ食べたの。ポンデリングとハニー、ハニー、ハニー、なんだっけ。あ、私が実家暮らしの時は本当に家の近くにイオンがあって、そのイオンにミスドが入ってるんですね。だから学校から帰ってきた時とかもキッチンに置いてあったし、実家帰るとママが買っておいてくれたりとか結構あったんですけど、東京ってなんかそうそうミスドがないなっていう。で、新宿とかのミスドってめちゃめちゃ混んでるんですよ、行列、ね、しかも新宿のミスドってあれでこうやって取るやつじゃないんだよ。え、そうなの、これ。あの、ユーの店員さんに。あ、ユーのケーキ屋さんみたいな感じでポンデリング一つ買うみたいな。なんかミスドってさ、それが正しいじゃん。確かに、わかる。うん、だからなんか、メイはそっちタイプのお店に行きたい。あ、そうなんだ、うん、ちょっとショック。ここで、皆さんに私のうんち状態あ、お知らせします、はい、今日の、うん、うんち、はい、全然聞きたくないですけど。どうぞ。お食事中の方は飛ばしてください。はい、飛ばしてください。15時52分はい。やややーわ、ほら、濃い褐色。あ、大丈夫です。ちょっと多い。いや、大丈夫です。色まで見えなって言ってないんで大丈夫です。ほらね、やややーわでしょ。正解正解。うんちって出すとスッキリだよね。わかる。腹のあたりが。そう、出ない時マジで超胃重いし膨れてるし、しかもちょっと地味に痛くない。うん、わかる。出ないくせに痛い。ずーんって。先ほども言ったんですけども、この先ほども言ったんですけど、この残ったものたちはですね、持ち帰ります。夜お腹が空くので。絶対空くよ、うん、なんで、あの、2人で相談してこれ持ってく持ってかない。相談しよう。そうしよう。で、して、あの、持って帰っていきたいと思います。はい。ふわー、食ったー。満足満足。もう私たちは韓国行くまで韓国料理は食べません。はいはい、ここに宣言します。宣言します。ということで、本日の動画は以上になります。また皆さん、次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。食べるのに夢中になって、これとか全然飲んでない。誰か収穫して。